チャプター1、龍馬との出会い。前回までのあらすじ。薩摩で生まれた西郷隆盛はなんやかんやあって2回目の島流しを経験していた。隆盛が島流し生活をしている間、薩摩では大きな事件が起こっていた。1863年、薩英戦争勃発。島津久光の行列にイギリス商人が横切り、薩摩藩士がその商人を殺傷した事件、生麦事件をきっかけに薩摩藩とイギリスの間で戦争が行われていた。えらいこっちゃ。薩英戦争は両者引き分けの上講和にて終了したが、この戦争により薩摩藩では深刻な人材不足に陥っていた。やべえ、これからもっと人手がいるのに。久光様、最後を戻した方がいいのでは。うね。こうして高森は再び薩摩へと帰還する。西郷よ、お前は今日にて長州派を迎え撃て。長州を。その頃なんやかんやあって幕府と長州藩の関係は冷え切っており、長州藩は京での復権を目指し挙兵していた。もう許せん。そんな状況のため薩摩藩にも援軍の命令が下っていた。薩摩も呼べ、長州を迎え撃つ。こうして高森含む薩摩藩は幕府軍として長州藩と戦うことになる。禁門の変。うわ。この戦いは幕府軍の勝利となるが、薩摩藩と長州藩の関係は悪化していく。おのれ薩摩、やはり長州とは仲良くできん。禁門の変を機に長州藩は朝廷の敵とされ、幕府は長州征伐の許しを得ることになる。高森も長州征伐に積極的であったという。長州をこのまま野放しにしてはならん。早期の長州征伐実現のため、高森は幕府の役人である勝海舟と面会する。一刻も早く長州を潰しましょう。西郷さん、長州を潰すのではなく長州と手を結び幕府を潰しません。幕府の役人が幕府を潰せってどういうこと。今の幕府に日本を牛耳る力はない。長州ではなく幕府を潰す。勝海舟との出会いを機に高森は長州に対する強固姿勢を考え直す。その後高森は自ら長州藩に乗り込み、長州藩の役人を説得、長州藩の降伏という形で戦わずして幕府軍の勝利とする。第一次長州征伐。この頃高森は勝海舟の弟子である坂本龍馬と出会っている。坂本です。西郷です。こいつ行くところがなくなっちゃって、西郷さんのところで世話してやってくれないか。お願いします。お任せください。こうして高森は坂本龍馬を連れて薩摩へと帰る。西郷さん、やはり薩摩は長州と手を結ぶべきだと思います。薩摩へと向かう船の中で龍馬は西郷にそう語ったという。長州と手を結ぶか。高森はこの頃から薩長同盟を考えるようになる。1866年、龍馬の仲介により高森は長州藩の木戸孝允、桂小五郎と面会。薩長同盟が結ばれる。そして薩摩藩は長州藩と共に倒幕へと動き出していく。チャプター2、戊辰戦争。幕府を倒すぞ。うわあ。高森が倒幕に向けて本格的に動き出す中、薩摩の好きにはさせない。江戸幕府の将軍となった徳川慶喜が先手を打つ。1867年、大政奉還。慶喜は朝廷に政権を返上、そして朝廷はそれを受け入れた。こうして江戸幕府は実質的に終わりを迎える。大政奉還により江戸幕府は政権を失ったものの、徳川慶喜は未だに権力を握り続けていた。このままでは何も変わらない。徳川の世のまま何も変わらないではないか。徳川家は武力をもって完全に潰す必要がある。手段を選んでおられん。高森は
浪人を雇い、江戸の各地で暴れさせる。徳川家を潰せ、慶喜を追放しろ。慶喜様に刃を向けるなど言語道断だ。慶喜様、挙兵しましょう。このままでは倒幕派の思うつぼだ。しかし倒幕派への反発は高まり、慶喜はその意見を抑えることができなくなっていた。そして1868年、戊辰戦争勃発。徳川家の完全排除を狙う新政府軍と徳川慶喜率いる旧幕府軍による戦が始まる。新しい国を作るには徳川家は完全に排除しなければならない。新政府軍は徳川家の拠点である江戸城への総攻撃の準備を始める。江戸城への総攻撃だと？江戸地で染めるつもりか、西郷さん。早急に西郷さんに会う必要がある。勝海舟は高森と面会する。江戸城への総攻撃を考え直せ、西郷さん。戦で新しい国を作ったとしても何も変わらんぞ。江戸城への攻撃は行う。徳川家は武力をもって完全に潰さなければいけない。何度同じことを繰り返す気だ。江戸城を明け渡し、慶喜様は水戸で謹慎させる。それで納得してくれ、西郷さん。はい。その後高森は江戸城の総攻撃を中止。江戸城は幕府から新政府軍へと明け渡された。開城の際戦いが起こらなかったことから無血開城と言われている。チャプター3、西郷の死。その後高森は明治政府で活躍したり、幼なじみの大久保利通と喧嘩したり、なんやかんやあって再び薩摩に戻って生活していた。やはり薩摩はいい。西郷様。おお。穏やかに暮らす高森だったが、ある気がかりがあった。高森様、俺はやっぱり明治政府のやっていることが気に入らんのです。みんなもそう言っています。その頃薩摩には、高森と共に薩摩に戻ってきた血気盛んな青年たちが多くいた。このままではいつか新政府への不満が爆発して戦になるかもしれない。どうにかしなくては。高森は若者たちを正しい道に導くため私学校を設立する。政府への不満のはけ口にもなるだろう。私学校では漢文などの座学や、国難に備えて銃や大砲などの軍事訓練も行われたという。私学校の存在が日本史上最後の内乱につながっていく。1876年、廃党令、明治政府から出されたこの命令により、勤務中の軍人や警察官以外は刀を身につけることができなくなる。アイデンティティを奪われた士族は反発。各地で反乱が起こっていた。明治政府から士族の権利を取り返せ。そんな背景もあり、明治政府は高森の設立した私学校を警戒していた。西郷の影響力は危険だ。薩摩で反乱が起こるかもしれない。そして明治政府は高森らが反乱を起こさないように武器を回収しようと薩摩へ訪れる。政府の奴らが来やがった。俺たちを排除するつもりなんだ。政府の行動を事前に知らなかった私学校の生徒らは明治政府が攻めてきたと勘違いした。政府のいいようにされてたまるか。先手を打つぞ。生徒たちは明治政府の火薬庫を襲撃。武器や弾薬を持ち出してしまう。おれ、お前たち、なんということ。政府の奴らは西郷さんを暗殺するつもりかもしれません。このまま政府のいいようにされてはいけない、西郷先生。挙兵するぞ。高森はこれ以上生徒たちの不満を抑えることができないと判断し、出兵を決意する。1877年、西南戦争勃発。西郷率いる軍は各地で政府軍と戦いを始める。そして西郷さん、戦いの中で高森は銃弾に倒れる。生きてくれ西郷さん、俺たちにはあなたが必要だ。しんどん、もうここらでよか。お許しください。
お許しください。高森は襟を正し、東に向かって拝礼しながら別府に首を落とさせた。部下たちはひざまずいてその様子を見守っていたという。西郷先生。享年51、満49歳没。高森はこの世を去る。西南戦争は明治政府の勝利で幕を下ろす。高森の死を知った大久保利通は涙を流しつぶやいた。お藩の死とともに新しか日本が生まれる。強か日本が。今日の名言。人が踏み行うべき道を実践するのに、身分が尊いか卑しかなどといったことは全く関係がないことだ。西郷隆盛。ご視聴ありがとうございました。この動画が良いと思ったらグッドボタン、チャンネル登録をお願いいたします。次回も見ていただけると嬉しいです。またね。